これは配信できてるんですかね、これは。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 できてますね。できてますね。ひっそりと音量調節でもしますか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 。おそらく YouTube やと数人ぐらい来てくれるんですけど、あら、あら、Twitch でも見てくれる人がいらっしゃると。物好きですね、あなた。わたがしさん。初めてのチャットいらっしゃいませ。あ、どうも、こんにちは。いやね、昨日の配信ね、後からちょっと気づいたんですけど、なんか、BGM、一応乗っけててんけど、めっちゃちっちゃかったみたいで、ちょ、今回ね、そいつ、ちゃんと働かせてやろうと思って、確認しますか？昨日の、どうやるんでっか？これは、ここかな。よいしょと。昨日の配信で、これいけてんのかね。見たろいけとるのかね、これで。スイッチの方も。う。スイッチ誘導しますか、ここらで。全然聞こえてないやん、これ。こういうとこれころ一で応流スイッしてチる入れのてで、ますでと。れてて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 、流してんねんけどな、一応。全然聞こえてないやん。これ今、そうなんですよね。今流し、ちなみに今聞こえてるんですか、これは。どういう感じ？聞こえてます？ちょ、確認しようか。確認しようか。確認しようか。すごい無限地獄。すごい無限地獄。言われて、確かに言われ無て限地獄。る。言われてみれば流れ、じゃ、耳おかしなるて。なあ。耳も頭もおかしなるて。もうちょい大きいか。こんぐらいか。BGM という。BGM というと、BGM の相場は。ねえ、難しいですね。どうも、こんにちは。このね、スイッチね、YouTube と何が違うかっていうと、まずラグが少ないっぽいです。で、しかも、この、始める側としてすっごい楽なんですよ。だから YouTube 配信するときってね、この、サムネイル決めるところとかあったり、この、なんでしょう。わざわざこの収益のオンオフを、この、カチってしないとあかんかったりみたいな。初コメント。あ、いけてますね。まあね、せっかく来ていただいたんですけど、別に何かするかって言われたら、まあ別に、まあ今日は、ちょっとあれやってみますか。ツイッチ限定で、また視聴者の絵でも見ていきますか、ほなら。ね、おそらく、ご覧ください。同説7人です。ね、ちょうど気まずいぐらいの人数。ある？こんな、お絵描き講習。人数少ない方がね、気楽というものですか。ねえ、ファンボックスにね、入っていただいた方のイラストとかちょっと見させてもらったんですよ、昨日。どうも、底辺配信者です、私が。
これ BGM 聞こえてるんですか今。ちなみにどんな感じ、いけてます、寂しないですか。お、いい感じです。じゃあちょっと、これで本日も視聴者の絵をアドバイスすると、はい、これでなんか配信タイトルも変えられるみたいな、神やん、Twitch。ね、YouTube 先生もね、いい仕事してくれるんですけどね、なかなか。で、私のね、この、毎日の日々の配信を見るのはやっぱ Twitch ですから、Twitch から栄養を得て生きてるんで、私は。どこ行こうと、どこ行こうと。ちょっと、ツイッターでつぶやきますか、見ていきますせと、お絵描きしますせと、いやせっかくやからもう YouTube するかYouTube しますか、はいはい、ね、こんな、ね、この、5人ぐらいで輪作って、やろうかな思ったけど、絶対人来へんから。スイッチでこれどうやって新機材入ってくのこれ。しかもなんでこんな超仮想配信に来てんのこの物好きたちは。ありがたいですけれどね。YouTube ポチッと、いけてるんですかこれ。あら、ありがたいですね。でこれはこれ YouTube と、これ YouTube 始まってます、もしかしてもうどうなってるこれ。じゃ確認したろ。うわ、なんか始まってるー。すっごい、あ、すっごいグダグダしちゃってねえ、もうよくわからへんで、ちょっと分かんない、 YouTube 一旦切ってと、はい、さようなら YouTube くん。いや、あなたセンスありです。私も実はスイッチ派なんで、ついてやりますか、ほなら今日は。どうやってね、またスイッチで、同節5人ぐらいでやるのも、また一つ一興でしょう。どうやんのこれ。ツイッター、これがいい。ねえ、さあ、なんと、いきなり。あ、そうなん、スイッチの方が画質いいの。じゃあスイッチでやりたいやん、そうなん。ほならスイッチやるでしょう。多分いや、まあ配信し、一応イラストレーターなので、ただのなのかな、もう配信で食べていけるようになったら、もうイラストレーター捨てようかな、じゃあ生主になろうかな。
そんな日が来るんでしょうか、私に。来ないと思います、ちなみに。ということで、これ完全にランダムなんですけど、順番。ですね。まず、一人目見ていきますか、ほなら。見ていてよろしいですか。ほな、まったり。はじめまして、77と申します。77さんですね。このイラストはクリスマスに初めてちゃんと風景を描いてみたものなのですが、なぜかのっぺりしている感じが安っぽくなってしまいましたと。この、印象が弱くなりがちというか、ね、そういう悩み私も持ってました、一時期。設定としては、いたずらっ子のトナカイがサンタさんの上着を奪って、サンタさんになりきっているという感じです。はい。で、この後ろの建物を何やって言ったら、これ、大学の建物なん、みたいですね。細長い大学ですね、この。で、全体的にイラストが見栄えする仕上げの仕方などを教えていただきたいです。まあ、っていうところなんですけど、これ、まず、一個気になったのが、一個というか、まあ、大きく気になったところなんですけど、構図ですね。よいしょ。これ全体見えてるかな。構図がちょっと気になってて、こういう風に見せたいものがパンとあって、で、その真横にパンと、まあ、同じような、この、似たような比率で並べて、で、しかもなんかこの辺も空白があってみたいな、ちょっと構図の方が問題なんじゃないかなって私思ってますね。せっかくなんかこの色使いも綺麗やし、なんか光もかけてるし、人物もうまいんですけど、そのせいでその画力があんま生かしきれてないんじゃないかなって。なんか例えば、まあこの少年ですね、トナカイの少年、ほいっと。ほいっと。まあ、例えばやけど、この、こういうふうに少年がいるわけじゃないですか。で、こうケーキを持ってて、ピースしてますね、これ。で、まあ、こう、ソリがあってとか、で、その後ろに、この、なんでしょう、クリスマスツリー、めっちゃ雑に書いてるけど、クリスマスツリーがあって、で、この辺に、あのプレゼントですね。プレゼントの山があって、で、ちょっとここで、これサンタさんになりきってるわけですよ。いたずらっ子のトナカイが。なので、まぁ、あ、ちょっと、なんでしょう。この辺にね、こう、オリマーみたいになったけど、あのピクミン&オリマーのオリマーじゃないですからね、これ。サンタさんがちょっとでかいな、サンタ。で、もうちょっと小さくしたやけど、お前何しとんねみたいな、おいおーい、みたいな。みたいな構図の方が、まとまってるような気がするんですね。はい。そうなんですよ。うまいんですよ。ナナセブンさん。ちゃんと。で、まあ、もう一個、色合い的なことを言うのであれば、まあ、一個まず構図を私は、練った方がいいかなって思うんですけど、まあ、一個、色合い的なことを言うのであれば、光を見せたいときっていうのは、コントラストが必要なんですね。周りが暗くないと、まあ、ある程度の暗さがないと、あんまり光っていうのは目立たないわけですよ。まあ、なので、どうしよう。
使い方わかねえ出たねこのクリップスタジオ先生。まあ、ちょっと暗くしてとか、暗くなんか周りを暗くしてから、まあ暖色系の光をこう乗せてあげたら、そっちの方がコントラストがあるおかげで、まあ綺麗に見えるんですね。でそれとまあ後ろからこの男の子の後ろから光が来てるわけですから。そうこれうまくいかへんなこのプロクリエイトで描きたいプロクリエイトで描きたいよ。はい、まあ、ちょっと雑になってるんですけど、はい、ということで、とりあえず、まず構図と、光の、まあ、光を描きたいときは、暗いところもちゃんと作ってあげて、コントラストを出さないと、もう光が見えませんよっていう、はい。添削じゃないですから、ワンポイントアドバイスですから、あくまで。はい。という、お話でしたというお話ですね。はい、じゃあ次見ていきますかね。はい、で送っていただきありがとうございましたと。おお、いいですね。これ映ってる、これ。あ、映ってますね。よいしょ、もうちょい画面大きくしていいか。よいしょ。かっこいい。ねえ、かっこいいよね。しかもちゃんと設定まであるんですよ。そこまでちゃんと世界観作って、それをイラストに落とし込んでるのすごいですね。はい。坊さん。はじめまして、坊と申します。ネグ先生のように、自分も、イラストで効果的な光と影の演出を行いたいと思っているのですが、なかなかうまくいきません。うん。で、よろしければ、主役の人間を目立たせるための効果的な光の置き方をご教授いただければ幸いですと。で、このイラストの設定、吸血鬼が、自分が吸血した動物の剥製を作って、その剥製だらけの家で暮らしているという設定です。ということで、まあ、光ですか。これも、ちょっと、まずちょっとスポイトで撮ってみますか。はい。まあ、光なんですけど、まず、このバックで撮ってるこの光、結構暗いと思います。光にしては。で、まあ、コントラスト、あとちょっとコントラストつけてみますか。一旦じゃあ暗くしてみますか、ちょっと。はい、暗くして、で、光を強めてみましょう。どうなのか見てみましょうか。光ってほしいんですけどね。ここ、ああ、やっと光った、やっと光った。これちょっと明るすぎかな。ちょっといいか。はい、これもコントラストの問題ですね。さっきと一緒ですと思い切って明るくしちゃっていいと思います。まあ、って言ったらなんか不気味さが若干減ってしまうような
日も実際しちゃいますね、確かに。ってなると、でこの色合いの話なんですけど、全体的に青い色を置いてますね。で、青い色もそうなんですけど、ちょっと緑に寄せた方が、ちょっと緑足してみますね。まあ、個人的には、途中あんま変わらんかったら、しっかり添削初心者の部分出てるかもしれん。やってみたらいいもののあんま変われへん。あんま変わんなさそうなんですけれども、まあ例えばそうですね、これどうしようかな。これでもこういう不気味な雰囲気出したいとき、私の不気味というかちょっと危険な感じを出したいとき、不気味な雰囲気を出したいときは緑、全体的な支配色を緑にします。で、ワンポイントで赤を入れるとか、なんかだいぶピンクっぽいけどっていうことをやりますね。あーでもこの場合なー、どうしようかな、ちょっと思い切って、これもなんかちゃうなぁ。いや、これ難しいなぁ。じゅじゅじゅ。っていうのもあるんですけど、実はそれ以上に気になってるところがあって、透視図法ですね。で、まず、はい。この吸血鬼さんの衣服、これぐらいまでのびてあげてていいと思います。なんならもうちょいなびかせてもいい気しますけどね。こう、シルエットを強力な形にできるときはもうできるだけ、ね、どんどん誇張しちゃっていいと思います。はい、でこの大事なお話、この、立体奥行きの作り方、おそらくなんか透視図法の基本、アイレベルと消失点については理解しているような気がするんですね。この辺ですか。あれ、どこ一点に合わなそうですね。まあ、なんとなく感覚でやってるという感じでしょうね。なんですけれども、まあ、大体この辺をアイレベルにするんやったら、これ透視図法の話になるんですけど、基本的に全てのイラストでこのアイレベル、地平線の位置ですね、地平線はどこかっていうのを決定してあげる必要があると思ってます、私は。
で、そこをまあ消失点っていう点を1点取ってあげて、まあそれに沿ってこの直線を描くわけなんですけれども、はい、なんか傾いた、こんな機能があるの、ちょっと傾いた、おかしいおかしいおかしい、はい、で、この吸血鬼くんの横にあるこのガラス張りのケースですね。で、これ消失点、この1個まずここに消失点あるんですけど、この真下にも消失点があるんですね。地平線の消失点プラス、このカメラの真下に位置するこの辺に消失点があるはずなんですけれども、で、2点投資図法というやつですね、はい、で、まあこういう感じで並べていくんですけど、このガラスケースを、それを均等にちゃんと奥に行けば奥に行くほど細くなっていかないとダメなはずなんですけど、ちょっとこれ見るとね、ほら、なんかここのスペースとで、もう一個次のスペースが同じみたいな感じじゃないですか。でも、はい、もっとこういう感じでね、どんどん狭まっていかないとダメなんですよ、本来は。で、その狭めていく方法、ちゃんと距離を測る方法があって、はい、よいしょ、で、ここにまず四角形できましたと。で、この四角形をちゃんとパースに合って複製する技術っていうのがあって、それめっちゃ大事なんですね。この四角形の複製絶対覚えてください。やり方は簡単。この四角形の対角線をまず取る。そうすることで中心点が現れます。で、それは、その中心点と消失点の直、あ、消えた、何今の、直線で結ぶことでまた新しい重要な点、これ超重要な点です、ここ、はい、が できるんですけど、そこに向かってまたこう先の対角線の一角ね、多分初めて見る方は何言ってんねん、めっちゃ難しいやろって思うかもしれませんけど、慣れたら全然簡単にできることです。ただ仕組みが複雑なわけではなく、言葉が複雑なだけなんですよ。いや、そうですよね、なんですよ。これも私がやった時はスコット・ロバートソンの本で最初勉強したんですけど、マジで何言ってるか分からなかったです。でも一回、まあ、自転車と一緒で一度書けるようになってしまえば、かなりスッと素早く清書できる点のはずです、この投資図法に関しては。はい、だからこのガラス張りは本来こんな感じでどんどん狭まっていくはずなんですね。はい、なのでおそらく、まあライティングも大事なんですけど、先にこっちやった方が伸びるんじゃないかなって、伸ばしやすいと思います、投資図法の方は。なぜかっていうと、知識で解決することだから、その知識さえ
理解すればしっかり次に活かしやすいと思います。はい、待って感じですかね。ということで、坊さんありがとうございました。次見ますか。しょ、そうで、この方を昨日やる予定だったんですけど、なんかディスコードの問題で飛ばしちゃったんですよね。出ていきましょうか。はい、こんにちは、はじめまして、卓上刺身さんっていいんですかね、と申します。で、オリジナルの子の立ち絵になります。オリジナルの多分女の子ですね。はい、かれこれ1年ほど立ち絵を描いてきたのですが、これ以上に上手くなれる気がしません。もっと上手くなるためには特にどこを重点的にこだわるべきでしょうか。これね、難しいところで、このイラスト全体のアドバイス欲しいっていうか、この絵全体の話ですよね。技術的な、次どうやったら上手くなれるか分からへんみたいな状況に陥ってるっていう、まあどちらかというと相談みたいなところだと思うんですね。そうやな。で、立ち絵、そう、主に立ち絵をやり続けてきたっていうところで、で多分ね、しっかりこの何、人体比率とかも勉強してきたっていうのは分かるんですよ。そうですね、いや、これもまた新しいジャンルに挑戦、新しい分野に挑戦すべき時かもしれませんね。はい、これさっきも言ったんですけど、さっきの、まあ、さっきの A の場合はできてたんですけど、このイラスト I レベルがどこか分かりづらいんですよね。で、私的にはもうこの辺に設置してるように見えるんですね。まあ、なぜかっていうと、このこういう感じ、この地平線より下にあるものは何でしょう、見下ろす、我々の目からしたら、まあこう見下ろせるような画角になってるはずなんですけど、そうで、こっから上にあるものやから、そうですね、この部分とかもこのスカートを下から覗くようなアングルで見えてるのはこういいこと、まあ、ここにちゃんとそのアイレベルを設定してるのであれば問題ないんですけれど、キャラクターイラストの場合あんまりそういう描き方はしないんですね。まあなんでかっていうと、立ち絵ですから、どちらかというと、まあ大体この辺にアイレベルがあってみたいな感じになると思うんですよね。で、しかもこっちの手をだいぶ大きくしてて、で、こっちの手をかなり小さくしてるってことは、これこのパースによる遠近感っていうのを、まあ、多分表現しようとしてると思うんですね。まあ、だとしたら、そのこの足もこういう感じで、小さくなると思うんですけど、多分わからあんまりこの投資層について理解する前にいろいろ書いてそうな気するんですよね。間違ってたら申し訳ないんですけど、なので何かしら投資図法勉強しましょう。ここは1年やっぱキャラクターの立ち絵描いてきただけあって、
ちょっと可愛いんですよ。可愛いし、手もかけてます。難しい手も。で、この遠近感もつけようとしてるのはいいんですけど、パース聞きすぎというか、立ち絵にしては。そう。で、この透視図法とかパースを理解できると、この遠近のつけれるルールっていうのが理解できるようになると思うので、それが多分成長のきっかけになると思います。多分ですけど、私やったら多分そうします。そうですね、かれこれ1年ほど立ち絵を描いてきたのですが、これ以上に上手くなれる気がしませんっていうことなので、これはそろそろ新しい分野に足を踏み入れて勉強を始めるっていう時期が来たのかもしれません。っていう感じかな。難しいね。一番難しい時ですね。学びたいけど何をしたらいいか分からへんっていう。とりあえず投資層、まあ私はそのスコット・ロバートソンの How to Draw という本を買って、まあ、それを勉強したんですけれども、まあじゃなくてもいいんで、何かしらちょっと知識を入れる段階に入ってみたらいいんじゃないでしょうかって感じかな。はい、ありがとうございました。で、次フリーレンのイラストですね。はじめまして、元からと申します。元からさん、めっちゃ色合いいい感じじゃない。このなんていうか、穏やかというか明るい温かい感じ。以前 YouTube のコメントで尋ねたんですけれども、ネグさんが固有色を載せる際に使っている加工の使い分けを教えていただきたいです。覆い焼きや定山、オーバーレイなどいろいろなパターンがあるので、どう臨機応変に対応されているのか気になりました。で、見よう見まねで同じようにしてみたのですが、原理を理解していないためぎこちなさが出てしまいます。いや、結構いい感じだと思うんだけど、また全体的にのっぺりした感じが出てて、ヒンメルとフリーレンの間の空間をあまり表現できなかったように感じますと。定山、そうですね、単純な話っちゃ単純な話な気しますけど、よいしょ、丸がありますと。で、ここにちょっと定山レイヤーとか、でもうちょっと暗くしようか、定山レイヤーとか大焼きレイヤーとか、まあ、オーバーレイ、とりあえずここの3つ私だったらどういう風に使ってるかみたいな、そういうお花。うわー、ミスター、同じレイヤーにやっとる。はい、クリップスタジオ初心者でございます、私。どうか許してください。丸書きましてと。まず、定山の特性って、こうクリップ。やばい。クリッピングのやり方は分からへん。どうやるんや。クリップスタジオの、まあ、ちょっとなしで頑張るか。はい、まず定山の特性ですね。定山の特性、ちょっと待って、どうもこんねぐとか言うてかなあかん、もしかして。恥ずかしいんですけど普通に。はい、この定山の特性見てください。これ定山レイヤーで書いてますけど、ほら、元の色の上に置いた場合暗くなるんですよ。はい、なので基本的には私は
影で使ってます。影、そうですね、影を作りたいときに乗算レイヤーを使います。まあ、なのでやっぱこんな感じかな。はい、左上から、まあ、光が来てるんやったらいや、いいですね、こんねぐ。私は絶対に言いませんけども、いつか吹っ切れた際に、お、A でお金稼がれへんくなってきた時にこんねぐって言い出すかもしれません。まあ、という感じで、まあ、とりあえず上座は暗くなるので影です。はい、で次、大八木、大八木はなんかめっちゃ白なってんけど、いや、明るく、そうですね、明るくなります。こういう感じで、なので光なわけですよ。光らせたい時に主に使ってます。で、書いた後にそのとりあえず色をなんか乗せてみて、その後にこの不透明度をいじってみたりとかね、不透明度いじったり、こうやってサイドを変えたりとかっていうやり方、結構おすすめです。その自分の決めた色をポンポンって試すだけじゃなくって、乗せた後に色を調整してみる、そういうやり方はめっちゃ大事だと思ってます。はい、でオーバーレイは何でしょう、まあ、明るくもできるし暗くもできるんですよ。なので、まあ色塗りですね。いわゆるあのグリザイユ画法でも結構使われるようなレイヤーだと思います。とりあえずなんか色を足したい場合は、まあ、オーバーレイとか、ソフトライトとかハードライトっていうのをとりあえず切り替えて、いっちゃんいいやつを試します。で、それがこの不透明度をいじってみたりとかね、まあ、そういう感じかな。主にそのレイヤーの使い方っていうのは。で、これね、すごい雰囲気も出てていい感じなんですけど、でも見た感じあれかな、このフリーレの頭のサイズに対してヒンメルの方がちょっとでかい気もしますね。もうちょい小顔でいいんじゃないかな。あ、ちょ、なんか変なんで、変なん出てる、変なん出てる。あれ、さっきまでどうやってたっけ。これか、はいはいはい。はい、もうちょい小顔であった方が、やっぱ手前の方が物がでかくなりますから、そこで遠近感ちょっと変に感じちゃったのかなっていうのと、あともう一個あるとすれば、はい、まあ空気遠近法って奥に行くほどコントラストが薄くなるわけですよ。で、手前のものほどコントラストが高い、まあ濃い、色が濃くなりやすいっていう話なんですけど、ヒンメルの、あ、この2人の髪の毛注目してください。髪の毛、ま、色は似てるんですけど、はい、ヒンメルの一番暗い色こんな感じです。で、フリレの一番暗い色、髪の毛こんな感じです。うん、ちょっと影の部分の色が薄い気がします。まあ、せやから、そうですね、
して普通に電話かかってきた。どうしよう。なんかちょっと切りますね。どうもって思って、なんか鍵入れてみたけど、なんかちょっと微妙やな。どうしよう。なんか変な感じになってるけど。どうすんのこれ。ああ。一応コロソとかで先生面させてもらったんですけど、やばくないこの。添削初心者やん。ほら、絶対こっちの方が良かったんじゃん、最初の方が。ああ。これちょっとなんか黄緑色すぎんな。この黄緑のラインにこの白っていうテニスボールシステムですね。もうちょいなんか黄色に乗ってていいんじゃないかな。はい、うん、あとなんか気になるのはこうヒンメルはこのなんやろ、線書いてるじゃないですか、線が。フリーレンも書いてあげた方がいいんじゃないですかね。手前のものなのにインパクトが、印象が落ちるというか、ちょっと雑なんですけど、やっぱどうしてもそこで差をつけちゃうとヒンメルに負けちゃいますよね、フリーレンが。はい、まあ添削じゃなくてワンポイントアドバイスという名目でやらせていただいております。はい、という逃げも一つ並みって感じで、まあですかね。オーバーレイとか乗算とか追い上げの使い方、まあ私やったら、とりあえず最初、こう、書き始めの場合は段階で、とりあえず、影っぽい色で、まあ、全体塗っていくわけですよ。で、その後に、覆い焼きで、まあ、大体、覆い焼き使うときは、暖色系の色が多いですね。私の場合は。で、はい、でまあこう塗っていくわけなんですけども、はい、っていう感じかな、レイヤーの使い方はですね。はい、まあこれでいいのかどうか分かりませんけども、はい、どうかこんな私でも許してください。ありがとうございました。レベル高いね、ちょっと。レベル高なっちゃってきてますね。どないしようかしら。次のイラスト、ご覧ください。こんにちは、私はマスクキャットさんです。マスクキャットさんですね。これは最近制作したファンアートで、テーマのアイデアはキャラクターが休憩しているときにどのようなシーンになるかを描きたかったということですね。で、この絵で私を悩ませているのは彼女に対して完成した感覚がないこと、まあ、どっか物足りなく感じているということですね。はい、で、どこを強化すればいいか理解できてないと。最近の絵はどれも自分に半端な感覚を与える傾向があり、アドバイスをもらえると非常に嬉しいですと。ねえ、うまいですやん、十分って言いたくなるんですけど、
これ遠くのものですね。見ていきますか。はい、こういう建物を、特に遠くのものを描くときなんですけど、やっぱシルエットを面白くしてあげたいわけですよ。そのコントラストで見せるっていうのは少なくなってきますから、遠近空気遠近法のおかげで。まあだから削るとこ削ったり、このしらのシルエットに視覚的な要素をつけてあげたくなっちゃいますね、私の場合は。どうしても、まあ、この面白い形って言われたらちょっとパッとシルエットつくの私も実は苦手なんですけど、まあ、だから資料を見るっていう感じですかね、主にこういう時こそ。で、光と影の境界線をできるだけもうはっきりぼかさずに、描いてあげた方がいいと私は思います。はい、と、あとこれまた透視図法の話になるんですけど、消失点を設定はしてるように見えるんですよ。こういうとこ、ほら。背景とかポーズを描くのが苦手で見えてる人のお前にしちゃうんでさ、セッションは資料を自分なりにアレンジして描いたりしてました。背景とかポーズ、ピンタレスト、そうですね、基本的にはどっか絶対変えるようにはしてますね。まあでもそれにもやっぱ慣れが必要になってくるので、まあ、最初は真似しちゃってもいいんじゃないですか。その自分の趣味なら、仕事になったらまた別なんですけど、その責任関係とかね、いろいろありますから。ただ自分の勉強用のイラストやったら全然いいと思います。この辺なのかな、消失点画面の中心に作ってんのかな。だとしたらそれに沿ってこの立体を作ってるんですけど、本にもこの消失点に沿った立体感を与えてあげないといけないんですよ。はい、まあ、本にも奥行き作ってくださいよという話ですね、単純に。はい、とかまあこの辺に何か。もう一冊本欲しいかな。完全に趣味かもしれへんけど、この辺は。はい、まあ、っていうよりも今ちょっと書いたんですけど、これ仕上げの話かもしれません。全体的に今から多分だいぶ変わると思います。
で、まずちょ空気遠近法を無理やりつけてみましょう。ん？これか。まあ、空気遠近法もそうですけど、光、あれ？欠けてる？なんかだいぶでかいな、まあ、いいか。はい。で、ちょっと、なんでしょう。空気感を出してあげてと。で、向こうの方ももうちょい。ですね、今ちょっと。はい。まあ、これだけではなくて、オーバーレイ、さっき言ったオーバーレイですね、色味を与えたいときにオーバーレイ使いますと。で、暖色の、まあ、ちょっとオレンジっぽい色を追加します。お、はい。この辺にね。光の当たってるところに、ですね、置いたのと、じゃあコントラストもつけてみますか。トーンカーブ、トーンカーブと。どこや、これか。ちょっとトーンカーブいじってみますね。うん。で、これちょっと全体的に下げたんですけど、まあ、ちょっといろいろいじってみて、いや、なんかこんぐらい暗くてもいい気もしますけどね。ちょ、こんぐらい暗くしてみて、で、もうちょい上から空気足してみますか。ちょ、今度スクリーンレイヤーでも使ってみますか。これなんであんま描けへんの、これ。だいぶ一気に明るくなったけど。うん。で、これちょっと室内今度暗すぎなんで、まあ、室内にはあったかい、まあ、光があるということを考えて、ちょっと暖色の光を要所要所置いていこうかな。トーンカーブちょっときつすぎ、これきつすぎかな。これぐらいかな。うん。っていう感じで、まあ、ほぼ触ってはないんですけど、正直オーバーレイとかなんかスクリーンレイヤーとかを使って最後の仕上げをしただけです、私は。
で、そうですね、これがまあ、レイヤーをつけると、まあ、こういう感じになると、これちょっと効かしすぎか、こんなもんかなっていう感じで、あの一旦書き終わったなって思ったら、私は絶対にこの上からオーバーレイとかハードライトとかトーンカーブとかを使う段階に入ります。最後に、一番最後に。そうするだけで一気に印象とかも変わるから、絶対この仕上げの工程はやった方がいいです。仕上げでね、この色合いとかを変えてみることに挑戦するというか、いろいろ触ってみて、あ、これいいやん、あ、こっちにしようみたいな感じで、そういう気楽な感じでいろいろ試したらいいんじゃないでしょうかって感じかな。もうこんな、もうすでにうまいんですからうん、まあでもこの空気遠近法もうちょいつけてもいいかもしれませんね。あとここの辺の何でしょう、透視図法を使った立体、まあ ここぐらいですかね。明確に直さなあかんと思ったのはこの本、それ以外ちょっとうまいんですけど。というわけでありがとうございましたね、って言うてたら多分あのまたびっくりします。これあのちょっとこれ何どうすればいいのこれなあ、終わり終わりですよこれねえあの一応このこれ右下におる手、こいつ右下におる手、こいつね、あのキャラクターイラスト苦手なんです。これ泣いてますネグ先生、困ってます、今どうすればいいか、汗かいてきた。どないすんのこれ、何言うてはんのこの人は。はじめまして、笹さんでいいんかな、笹さんと申します。趣味でホヨバースのキャラクターをたくさん、趣味の人なのこの人、全然なんかプロっぽいんですけど。この絵は彼女が整った顔と足が魅力的なので、そこをメインに頑張ったんですけど、全体で見ればパッと見のおおって感じのない退屈な絵になってしまったと思いますそうこれ普通になんかツイッターとかで何万いいねか言ってそうな感じするんですけどねえ、これ右で喋ってる手よりキャラクターイラスト上手い人来てんけど、どないすんのこれ、どうすんこれ。どうしましょうかね。まあでもなんやろう、そこのこのお尻もいいんですけど、ちょっとフェチ的な話になるんですけど、向こう側のお尻欲しくない？まあ、この腰の角度とかに寄ってきちゃうんですけど、なんか打足に見えてきたなねえ、どうすんのこれ。まあでも例えばなんかちょっと背景の部分に手出すんやったら、まあ、個人的にこういう、なんでしょう、オブジェクトを入れるときは、まあ、同じような大きさっていうのは避けた方がいいですね。できるだけ崩して、まあ、小さいもの大きいものみたいな感じで
リズムをつけてあげるとこの視線が動かしやすくなるというかと、まあ、ここはただのアイデアなんですけど、こういう感じやったらなんかもうちょい中世みたいな、この中世のさ雲の描き方って、そうですね、ちょっとやってみますか。一旦雲置いといて、ちょっと試したいことがあって、ちょっと色出したいな。ちょっと色足しますか。上の方をなんか暖色にして、下の方をこう寒色で対比作るみたいな、ちょっとやってみようかな。マジでやってみようかなになるんですよね、この手つけるところもなくうまいから。どないすればいいんですかこれ。こんな感じで、でこの辺の水しぶきもうちょい、もうちょい思い切ってもいいかなって。言ってた、なんか中世の雲の描き方ってさ、なんかこんな感じじゃない？なるほど。こんなんない？このもうちょい明るい色の描きが、なんかこれ色難しいな。でこれをこのレイヤーごと色調整する方法ってないんですかね、これ。クリップスタジオさん、難しいですよ私には。これや、絶対あったあった、これあー、いや難しいね、色選びむずいね。あるやん、中世日本画とかで、なんかちょっと高貴な雰囲気をさ、これで演出できへんかなーみたいな、どうかなー的なね、今チャレンジしてるとこなんですけど、これすら打足やったらちょっと恐ろしいんですけど、わかんねえよなあ。な、一応やってみたけど、どうすりゃいいのこれ。なんか試しにグラデーションマップとかやってみます？結構絶望してるんですけど。
こんな先生泣かせの生徒おっていいんですかって、この人がもう先生できるぐらいうまいやろ、もうねえ。あら、こう分からへんよ、クリスタのグラデーションマップのやり方。分かんなかったです分かんなかったですね。まあでもこの私的にやるんやったら、まあ、向こう側の右ケツどうしても見せたいですね。私がポーズ作るんやったら、でもちょっとうまいんですよ、俺。こんなここも細かく書いてるしさ、どうするこれ。右で喋ってる手より全然うまいやん、このキャラクターイラスト。だいたい私のあれですからね、このライティングとかで、うまいことなんか雰囲気作って書き込みとかもせずごまかしてるだけですからね、私の絵は。まあ、それはもう技術って言っちゃ技術なんかもしれませんけれども。ということで、この方に限っては、ちゃんとキャラクターイラスト得意な人に見てもらわないと、勉強中です、正直、私も。最近ようやく勉強し始めました、キャラクターイラスト。ね、あなたから学びたいと思います、私も。はい。どうしよう。こんにちは。どうもこんにちは。なんと、大体見終わったところです、今。で、とんでもない上手い人が現れて、泣き出しそうです、今。ねえ、て、感じかな？送られてきてるのは、こんなもんですか？ねえ、ちゃうぜ、マジで。どうしたらええんですか、これ。という感じかな。ダラダラやったけど、うまいな。まあ、逆にみんなに聞きたい。これどうすればいい？どこがあかんのこれ。まあ、この気の置き方ぐらいですよね。それ以外何もないんですけどね。え、やっぱこれはちょっとねえ、いや、そうやんだ。こうだからこの添削名乗りたくないんですよ、化け物来た時に。だから逃げのためのワンポイントアドバイスという口実使ってんのに来ちゃったよ。ラスボス来ちゃったね。はい、まあこんな感じかな。ということで、配信涙目配送していいですか、今回の配信。はい、ご視聴ありがとうございました。というわけで、どうやって切るのかな、これは。どうやって切るんですか、あ、これですか。